チャット GPT ね。オープン AI だったっけ？そう、オープン AI ですけど、学習機能がついてるから、日に日に進化をしてるなっていうような感じに、個人的には思ってます。おとついかな？ちょっと、はい、ちょっと遊んでみましたけどね。うん。3、4時間ぐらい面白くて。うん。今日そういう話？そうです、そうです。今日は、世の中って、まあ、こう、新しいものがどんどん出てくるじゃないですか。組的に新しいものをどんどんわざと入れてる部分もあると思うんですけど、その、新しいものが来た時の未来に向けてのね、対応方法だったりとか、うん、要は、モチベーションだったりとか、その、すべてはやっぱ心魂で雇ってるっていうのが抹茶の教えじゃないですか。うん、全部が。魂からやっていきますよ。ただ人ってやっぱり新しいもので抵抗があるところもあると思うんですよ。みんなチャット GPT、うん、AI っていいって言ってる背面に、まあ、それを怖がってる部分もあるじゃないですか、うん、でも例えば Zoom みたいに何かきっかけがあればみんなやるようになるしっていうことだと思うんですよね。でそれに関してどのようにやっていけば考え方をしていけば未来に向かって良くなるかっていうのを今日のテーマにしたいなと思ってて、これ話題になってるんで、どこの企業さんもこれの無料セミナーやるとか活用法セミナーって言ってリスト取るためにいっぱい集客してるんですよ。検索エンジンにも引っかかるから今日はこの話題でいこうかなっていう。はい、OK です。じゃあ行きましょう。はい、お願いします。はい、はい、まずこれ、まあ、チャット GPT か、うん、はい、話したように 2,3 日前ちょっと、遊んでみました、はい、で、うん、僕も遊びました、うん、で私いきなりこうなんか AI とか未来やロボットが、うん、なんだロボットがほぼほぼ世の中の仕事みたいな、はいはい、そういう感じの話って、はい、いやーちょっと愛ちゃんえらいことを言ってきたなみたいな。まあ、ね、そうですね、そういう時代ですよね、はいはいはい、スマホでさえ私持ち出したのも 2,3 年前に、うん、みたいな。まあいいわ、行こうか、はい、使ってみた感じの直感というか予感っていうのなんですけど、はいはいはい、すごいよなやっぱり。うん、すごいですね、うん、もう、うん、すごいしか言いようがないと思いますね。でね、大きなとこからいきましょうか。またいつもの通り、はい、世の中の大転換的な話、はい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 、でね、今起こってることってこの大変革なんですよね、はいはい、で小さく言うと150年から200年に1回ぐらいの大転換、はいはいはい、日本で言うならば明治維新ですよ、はい、うん、あのところから、まあ、イギリスで言うと、世界で言うと、イギリスの産業革命ですよ。はい。あのあたりから、だからここ200年ぐらいの大転換っていうのが今起こってるわけですね。はいはい。うん、まあまあ、西暦ですわな。なるほどなるほど。はい、西暦っていうのを勝手につけられて、西暦2023年ですね、とか4年ですね、言ってるこの概念的なところからの破壊なんですよ。うん、まあ2000年分の大転換、大変化と思ったら分かる、ね、うん、でね、このまあチャット GPT とか AI がどうとかこうとかっていう話もそうなんですけど、うん、ちょっとね考えてみてもらったら分かりやすいのはね、日本で言うと、うん、まあ江戸時代だったわけな、はいはい、でお侍さんがその刀持ってちょんまげ、うん、わけよな、まあ、ちょんまげじゃないけど、なんていうの、お侍さんがいたわけですよ、うんうん、明治維新っていうのがあって、うん、西洋的な文化を取り入れ出していったわけですよね。うん、だからまあその取り残された人たちっていうのもやっぱりいたわけですよ、うん、その変化の時っていうのはね、はいはい、私とお侍はこれからどうやって食べていけばいいんでしょうかとかまあその後、まあ日本の終戦ですよ、昭和20年の、はいはい、8月の終戦ありますよね、はい、これとも同じなんですよ、ここも大転換なんですね、うん、今までその大日本帝国、大東亜共栄圏って言いながら、うん、その戦争戦ってきたわけなんですけど、敗戦になって、うん、そのいきなりここも世の中がガラッて変わったわけですよ。はいはいはい、いうことも全然180度変わりましたみたいなことになったわけです、はいはい、であとイギリスのその産業革命的な話でいくと、その当時は要はな人の手ですよね。でこういう防石工場なんかも人の手でやってたわけですよ、はい、でありとあらゆる炭鉱ですわな、炭鉱っていうのもその、うん、金銀その採掘したりね、はいはい、人の手でやってたわけですよ、はいはい、でここへ、まあ、まあ乗り物って言ったら馬やったわけだな、はい、機関車ができ工場っていうのはその人間の労働収容だから機械がやっていくような形、うん、そこから車も出てき馬に、ね、はい、出てきましたね、はい、馬って人昔前でしたねみたいなことだったわけ、うん、でこの当時もねやっぱり、そういう人たち工場で労働
要は労働集約型の仕事をしてた人たちは俺たちの仕事があるんじゃないんだろうかと、うん、ダーンってやってたわけよ。はいはい、出ましたね、うん、そういうことなんですよ、うんうん、だからロボット機械に仕事を取られるのは大変だってやってたわけだな。はいはいはい、はい、でこういうのを150年か200年かそこら辺、まあ、今時代のスピードが進化してるのも100年に1回ぐらい起こるわけですよ。はいはいはい、はい、でこれも今回のその AI 的な話は全く同じ、うん、でそれは時とともっていうか時代とともによって人間に代わって機械的なもの、うん、産業が発展していって技術が発展していって人間に代わって何かをしていくものっていうのがその時代によって変わっていくわけな、うん、産業革命的な話でいくと、うん、人間の体力的なもんですわな。ブルーカラーって言ったらいいんかな昔で言うと、うん、そういう的な仕事が機械にとって変わられていったわけですね、うん、そうでしょ。今回のその AI 的なやつ人の話になってくると今度は知の方になってくる、知識の方ですから、うん、いやそうですね、知識がどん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 ね、30年とか40年ぐらい前や、うん、日本の場合ね、うん、そのホワイトカラーはエリートだみたいな、うん、でブルーカラーって労働者みたいな、うん、イメージだったわけじゃないですか、うん、これが今度はまた逆転ひっくり返るみたいなことになるわけです、うん、そうですね。だから要はどんなにやったってよく言うんですけど支配されちゃいけないなと思いますけどね AI とかにね。そういう話はちょっと後で触れていきますけど、で結局今回のこの AI 的なものが進化発展していくとどうなるかっていうと知識的なもんですわな、うん、要は知恵とかではなくて知識っていうんかな、その世の中的な知識っていうのをそこにやっぱ集約できる、うんうん、クリエイティブじゃないって言ったらいいんかさ、物事なんか知ってますからこれ運んでいきましょう的な仕事はもうなくなりますわ、これなくなりますね、うん、確かに、はい、そんなものがやっぱり浮かび上がってくるのかって言ったらやっぱ職人さんとかね、芸術性を持った職人さんとか、うん、営業的な仕事ってあるじゃないですか今でも、うん、ああいうのはもうちょっと進化するでしょうけど、営業的な仕事って人と人になってくるんで、そうだね、うん、やっぱそういうのはもうやっぱり残るというか、そのますます必要になっていくんかなと。チャット GPT に話戻すけど、うん、今のところはまだなんかお試し期間みたいな感じなんで、生成発展させてるっていうか育ててる感じっていうイメージが立ってるんで、ね、うん、はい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 、うん、まあ、AI を育ててる感じですよね。でそういう感じですよね。そうですね、お試し期間っていう感じじゃないですか今で、まあ、うん、私いろいろ試してみたんですけど、まあ、まだまだ一般的なウィキペディアに出てきそうな回答しか来ませんみたいなレベルなんですけど、はいはい、あれってまあいろんな人たちが質問していって、いろんな情報をまだそこに AI もインプットするわけですから、はいはいはい、それがアウトプットの引き出しがもっと広がっていくという形になってくる、うん、多分あの辺いうのって発展のスピード、進化スピードってすごい速いと思うんですよ。あ、もう早いですね。本当に3年の時間が、まあ、たったの1週間で終わっちゃうとかっていうのは、よりざらにありますし、そうそうそう、あれだけで AI だけで本も書けるようになってるっていう時代だから。今のところ、はい、チャット GPT のレベルだと、そうな、取って代わられるって言ったら、その Google の検索エンジンとかね。うん、そうか、そう、不要になるようなっていう感じがします。まあ、あとは一番今裏でそのよくやってるのはコピーライティングとか文章を書く人いるじゃないですか、うんうん、ああいう人たちが質疑応答しながら理想の文章を書けるようにチャット GPT8 割9割、うん、で、うん、あと人の力が1割でやるっていうのもツイッターとかでも言ってましたし、うん、やっぱりその請求書今って AI で規制かかってるんですよあれって実は、うん、なので規制を解除するとしてる人たちから見るともっと請求書が作れたりとか、あのイラストを自分で書いて AI が書いて連動してやってくれるっていうぐらいまで行っちゃってるので、まあ、最初のアイデア出しはもう AI 任せみたいな、でそこから詰めていくのが僕らの仕事みたいなことにはなってくるのかなと思いますね、うんうん、でまあ単純にどこまで行ってもツールっていう部分はあるんですよ、うん、そうですよね、うん、でやっぱツールっていうことですから使い方っていうことになってくる、はいはいはい、活用の仕方っていうことになってくるし、はいはいはい、まあ、そこはまあ人間との住み分けっていうのはまあ今後もずっとそうですね、うん、一緒くたになって人間がそれに取って代わるっていうようなイメージではないと思うんですよね。あくまで。そうですよね。ちょっと考えてたのはね、ある意味意識を持てるような感じには育つんかなと思うんです。で、これね、何言ってんのこいつと思うかも、うん、その人、ユーザーそれぞれ、その人、うん、その人によってカスタマイズされていく形になると思うんですよ、これ。はいはいはい。そのユーザーさん、その使ってる人の思考とかね、何を求めてるかとか、この人の方向性っていうかな、なんかそういう大人が喜びそうなネタみたいな、はいはいはい、
もんは多分選び出してくるようになってくるんですよ。で、これって何なんかなって考えたら、もう今もすでにそれがなってんのが、例えばインターネットの世界なんて言ったら、カスタマイズされてるじゃないですか、出てくる情報。まあそうですね、言っちゃえばカスタマイズされちゃってますね。はい。その思考に合ったものが、ポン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 と出てくるわけでしょ。そうです、そうです、そうです。見てるものとか考えてることが全然違う世界にみんな行っちゃってるっていうのはそういうことでしょ。はい、そうです、そうです。で、チャット GPT の場合はね、その、なんていうのかな、その、自分が持ってる意識的なところの感覚をすぐに表現として具現化できるとか、うん、あとは具体的にその行動的なところでいくと、どっちへ動いていったら確率がどうな、あくまでただ基本的にコンピューターなんで確率論なんですよね、まあ、0か1の世界だと思いますよ。だから何パーセントの確率でこっちがいいかこっち場所みたいな話になってくると思うんですね。そこに人間的な直感というのはちょっとなかなか入ってきにくいと思うんですけど、結局なんだろう、世の中にある Google だったりとかネットに転がってる情報で優先度が高いもの入れた中に対して優先度が高いものをただただそれを出してるだけでに過ぎないので、うん、組み合わせてるだけに過ぎないので、うん、本当にそこは使い勝手使いよう次第でもう狂気もなるし、ね、うん、いい良くもなるし悪くもなるなっていうのは正直なところはありますよね。大きく言うと、まあ、さっきの産業革命その時代中の変化によってそうなりますよっていうのと一緒でね、うん、知識、何かの知識を持って仕組み通りに、その仕組み通りに仕事を処理するみたいなやつです。はいはいはい。これは多分、まあ、いわゆるレールに乗った通りってことですよね。要は決まられたルール、規則、レールに絞ってやってくれる人っていう感じですよね。そういうのはあれにとって変わるよな。だから、うん、もう役所なんていうのはほとんど人いらんようになるんじゃうかな、あれ。だからもう本当になんだろう、雑誌しないやり方に関しては全部もう、なんだろう、人間の知能というか発想とか、そういうものに関しては全部やられちゃうし、まあ逆に人がいなくなるからこそサボらないようにしないといけないですよね、仕事とかも。大抵の仕事は、そういう知識的な仕事っていうのは不要になってくる可能性は高い、うん。動画もそうですよ。動画の制作もそうだし、うん、こういう対談とかもそうですけど、まあこういうのも自動的に AI が決まったような対談テーマが用意されていて、まあそこからある程度その適的な、いや進行、AI ロボットが進行してくれるっていうのは僕みたいな存在にいらなくなるってことです。AI が。ちゃんとね、人工的な AI が開発されれば、うん。あとは自分がやりたいことを入力すれば、それに合わせてカスタマイズして、だから動画の配信もそうですよね。機材さえ合えば、あとはその AI があれば AI が自動的に全部オペレーションしてくれるっていうような時代にはなってくるので、うん、だからオペレーターっていうのがそもそも必要な不要になってくるんですよね。まあまだまだもっと先ですけど、ただ現実的にやれないことはないので、まあまだ、ただまだまだ技術的にはあれですけど、まっちゃんから見ると、この番組っていうのは、まあ、前も言いましたけど、未来を見通す番組なので。ちょっと AI からちょっと話逸らしましょうか。はい、いいですよ。元は AI にまた戻っていくかもわからんけど、今、このまあ、未来見渡すっていう上で大転換ですわな、ね。この大きな、はい、大きな大きな大転換ですよ。まあ、2000年の大転換なんですけど、はい、何を求められてるかっていう話なんですよ。で、まあ、前回、まあ、3回前ぐらいの動画でも話した自然的な話、地球っていうか宇宙っていうか、こういう自然の生命的な話、この辺 その理解っていうか根源の理解っていうかね、宇宙とつながるっていう感覚ですよね。で、これね、端的に言うとね、愛ちゃんね、人類の進化過程なんですよ。でこれは西暦2000年とかね、縄文時代は4000年前だとかね、そういうことで言ってるからものすごく浅い歴史、浅いっていうかそういう感じに見えるんですけど、恐竜が生きてた時代から含めていくと、もう地球って古いですから、ね、何十億年ですか、40億年か何十億年か知らんけど、その生命っていうか、その人類的なもんっていうかな、その地球をその良くしていくっていう作業なんですよね、これね。要は進化の過程なんですよ。で、進化の過程って何を言われてるのかっていうと、その宇宙的なものとつながるっていうことなんですよ。つながる、はいはいはい。だからまあ、死生観的な話も前にしたけど、我々の世界、三次元世界なんですよね。で、皆さんご存知のように、その物質構造の立体構造が三次元の世界なんですよ。一次元の世界っていうのは横にピューっと棒があるだけみたいな。その二次元世界までっていうのは平面世界なんですよ。はいはいはい。
で、この平面の中にあったとしても、我々人類、二次元の世界におったとしても、意識体っていうのがあるんですよ。意識体ってわかりますよね。まあ、なんとなくですけどね、その意識体って言われると、そのスピリ系にも入っちゃってるから、そもそも自分に持ってる、なんだろう、根本的な意識が確変されるってぐらいか、イメージないんですけどね。今日これ見てる人、ちょっと自分で調べてみたら面白いのはね、人間の脳の中にね、松果体っていうのがあるんですね。これ調消べ化てみ体。ほうこほうほうほう。れな、松ぼっくりみたいな形してるんですよ。松ぼっくりみたいなやつね。で、まあ、一説によると、事実かどうかは別として、こいつがね、生命的なもので、第三の目って昔は、本当書いてますね。確かに、ググると。第三。で、これ、大仏さんとか、ここについてるじゃないですか、こうやって。ついてますね。そうですね。インドの女性の人、ここにこう。これは何の目かっていうと、その意識体っていうか、知性の目。その今ある現実的なものを見てる見てないじゃなくて、だんだん使わなくなって、人類が退化していって、奥に引っ込んでいって、消化体として、お尻の尻尾はなくなったけど、尻尾の後は残ってますみたいな感じで残ってるわけよ、脳みそが。で、この消化体の形を模したものが、バチカンとかね、バチカン、そういうところの、そのモチーフっていうか、そういうもモのチーフ。にもも使われてるんですよ、結構。ベイドル札見たときにね、ピラミッドの絵が描いてあって、目ん玉が1個あって、見てますよみたいな、よくある、まだあれも見といて、あれも意味合い的にはこれに近いんですよ。まあ、あれは見てるよ、見張ってるよっていう感覚もあるんでしょうけどね。で、要はそういう我々が現代というか近代で目に見えているものしかその理解できてないというか、捉えられてないっていう感覚から、もうちょっと違う真実っていうか、そういうところを知っていき、根源をこう学んで、そっちも理解していきましょうみたいな授業らしい、これ、やってることってね。事実と現実ってちょっと意味合いだいぶ違うんですよ。事実と現実が違う。起こってることと、それが、まあ、目に見える形の現実は、若干異なるし、結局事実っていうのは、起こったこと、現実は、それに乖離が生まれてるとは僕思ってますよ。そうなんですよ。だからそうですね、よね。乖離ですよね。言葉で表せるの難しい。乖離が出てるんだろうなって思ってます。事実っていうのは、いつも僕、内を見なさいとか、外側にこう振り回されるなみたいな話と同じな。事実っていうのは、例えば何かが、愛ちゃんがラーメン食べるとしようや。愛ちゃんがラーメン食べましたっていうのは、これ事実なんで事実ですね。すよ。で、これ現実にするとどうなるかっていうと、美味しかったんでしょうみたいな。ここを組み込むと現実になるんだね。これね、何を言いたいかっていうとね、解釈が入ってるっていう感じですよ。だから、テレビのニュースとか、その外側で起こってることって、多分にこういう解釈が入ってるんですよ。変換されちゃってるってことでしょ？変換なわけじゃないけど、その伝える人によっての解釈も入ってるし、見る人ですよ。観察する人の解釈があるわけ。だから、愛ちゃんがラーメン食べてるのを見て、美味しそうだなと思う人と、まずそうだなと思う人と、辛そうだなと思う人とか、まあ、いろんな価値観がありますからね。解釈感覚っていうか、の解釈が入ったものが現実っていう形になっそうてだるよわけ。ね。だから多分に事実と現実っていうのは違うということなのかな。で、この事実をそのある程度こう知っていきたい、真理を知っていきたいってなると、やっぱり歴史見ていかないと分かんないんですよ。教科書の話もそうなんですけど、時代を巻き戻そうとか、過去に戻るとか、そういう話じゃなくて、進化、やっぱある意味、その文明って進化と退化と進化と退化を繰り返していってるんですよ。で、まあ当然、その2万年とか3万年とか、それぐらい前には、今の人類よりはるかに進化してる、その人類っていうのがあったとは思うんですね、多分に。で、それは技術的に発達してるとかどうなんかっていうよりも、その意識体的なところを高次元っていうか、宇宙とつながれるというか、ところを持ってたと思うんですよ。だから要は、見えないものを理解できる力っていうかね。こんな話すると、この変な一言言ってな、この人と思うか、そういうふうな声言ってるんですよね。だから、そこでこのさっきのチャット GPT の話をそこに組み込んでいくと、その要は意識体的なもんですよ。この見えない意識体ですかな、今現時点においてはね。その肉体が滅びても、その永遠に続く意識体みたいな。まあ、魂っていう言い方するけど、意識体と思ったらもっとわかりやすいと思うね。これが空間に漂ってるっていう感じですわな。で、その漂ってるのは、その我々には見えないだけであって、もう一つ上の次元の世界って言っ
ったらこういうのがある、はい、要は最終的な高次元っていうのは僕に肉体的なもん持ってないと思うんですよ生命は。最終的な究極論は意識的や集合体だからな。集合体がただ魂の器に入ってるっていうのは、まあ、妥当な言い方ですよね、多分ね。最終形態っていうかな、超高次元ってなると、うん、その肉体、うん、まあ持ってない世界と思うんですよ。そうですね。肉体だけ、うん、だから粒子だとか、その原子だとか電子だとかっていう、それをもう一個飛び越えたような意識体っていう感じです。肉体ってそもそも私の感覚で言うと閉じ込められた世界って感じなんですよ。うん、要は意識がその肉体の中に閉じ込められてる状態、うん、なんでそうなってるかっていうと、そのまだ進化してない人類っていうのはそんな感じですみたいな、要は制限がかかってる状態ですわ、自由さにね、うんうん、痛い時もあるし病気になる時もあるし、物を食べないと生きていけませんとか、水も生きていけませんとか、うん、年取ったら死にますねとか、うん、そういう制限の限られてるのが、うん、この肉体ですわ、うん、そうですね。でこれを持ってるのは仕方ないんで、だけどもうちょっとその違うところに意識を動かし飛ばしていこうっていうか、そういう感じなの、うん、で先ほど僕がチャット GPT の話に戻るとこの意識体的なものが見える化できていくんかなみたいな感じがするんですよ。あー AI ね、見える化、うん、なんかそんな気がすんねんな。それどうなんねんと言葉ではちょっと言いにくいんですけど、映画でもね、いろんな番組とかでもいろいろと AI の未来について予想しながら物語を作ってるじゃないですか。あれって嘘であって、でも実際本当な部分もあって、結局 AI って生き物になってくると僕思ってるんですよ。結局その人のね感情の、僕はならないと思ってるんですよ。あ、そうなんだ。あのね、2050年ぐらいにはそれできてると思うんですけど、40年ぐらい、うん、意識体って言ったやつを投影させることができるっていう世界、意識を映像に、うん、いや私にカスタマイズされた AI が私の意識体を投影する世界、あ、映してくれるってことか。そういうことができる世界、これねマトリックスとかあんな感じだと思いますよ。だから次元の違うところを見せてくれる世界っていうか、逆にこの世的な話でいくと、そのタイムトリップっていうか、そういうことができる世界っていうか、はいはいはい、だから40年前の子供の時の自分に戻りますっていうのを投影させる世界、これはできると思う。うん、だからそこにはその AI そのものはそういう意識は持ってないんだけども、うんうん、その人の意識体を使うことによってそこをその投影させることができるっていう世界です、うん、はいはいはい、だから二次元世界 の生きてる、うん、もし人がおったとしたら、二次元世界ってその平面なんで、うん、立体感がないから山とか立体を認知できないんですよね、うん、分かるでしょ、平面にペタってあの、はいはいはい、ド根性ガエルのカエルが寝てる状態みたいな、はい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 、見えないんですよね、うん、寝転がってる状態、うんうん、平面から見てますから。で我々の3次元世界からすると4次元世界とか5次元世界が見えないっていうのは、その軸を超えた世界っていうのは見えないっていうのは、うん、そういうことなんですよ。ただ単に認知できてない世界ですわ。なるほどね、うん、だから2次元世界に人がおったとして、その人たちは立体構造を認知できないんで、これ認知がそもそもできないんですよ、うん、意識体なら4次元世界見て、その時空を超えた世界とか認知できないっていうのは同じで、そこを飛び越えることが AI はさせてくれると思ってるんですよ。なるほどね、飛び越えること、その投影ですよ、映写機で見せるような感じですよね。うん、だからメタバースの世界じゃないけども、そういうものが見えてくる世界っていう感じだと、ここまではできると思うんですよ。ある意味ロボットが意識を持ってるっていうのに等しいと思い込んじゃう人がおるんですけど、それは人間の意識を投影させてるだけっていうところまで止まると思うんです。うん、そんな感じかなとは思ってるのかな。だからこれもツールでね、やっぱりその宇宙空間とか宇宙がどれぐらいの大きさで無限に膨らみ続けててどうとかこうとかってなしに、時空っていうか、そこをまずは一つ超えるような感覚を私たちに理解してるものを見せることはできるん違うかなと思ってますね。うん、そんな感じかな。なるほど、なるほど。何言ってんのこの人みたいな感じで。いやいやいや、でもそれ結構大事なことじゃないですか、やっぱり。その、先って見えないじゃないですか、AI の先って。でも、それぞれみんな価値観持って行動しないと多分みんなブレると思うんですよ。だから、一つの考え論として、まっちゃんが言ってることは正しいと思ってるし、でも他には他の表現をする人もいるんですけど、ただ、僕が、自分の中で今回いろいろと勉強したりとか、いろんな触ってみてまとめるのは、本当にちゃんと方向性を決めるべきだなってのは思いますよね。みんなブレすぎなんで、うん、AI に利用されちゃってる、逆に。僕ら利用する側じゃないですか、本当は。
なんか一つのゲームぐらいに捉えてたら面白いよ。そうです、そうだと思うんですよ。新しいゲームをやる感覚ですよね、なんかね。だから AI っていうゲームで遊んでるだけの感覚だと思わないといけないんだけど、まあ、それがなんかもっとなんだろう、便利になるとかっていうのはまあわかるんですけどね。でね、これまあ、時代のその変革が求めてることともそうなんですけど、うん、はい、結局さっきのチャットロボットもそうなんですけどね。はいはい。みんなわわわわ触るっていうのは、なんていうかな、その、なんていうかな、物珍しさっていうのもあるんですけど、あまりにも信じるとかね、うんうん、頼るとか、こっちの発想いくと超危険なんですよね。これ求めるっていうのはやっぱり知るってことなんですよ。要は何かその誰かに頼るとか、誰かを信じるとか、神様信じるとかね、お釈迦様を信じてますからとか、それをやめて知ると、ここがそれぞれ真実を知って天と宇宙とつながっていく的な話になる、はい、だからやっぱりその資料深さっていうかな、その、はいはいはい、うん、何でもそうなんですけど、物事をこう中庸っていうかニュートラルに見るっていうか、うん、そういう感覚っていうのは非常に大事になってくるわね。流されてしまうからやっぱりね、うん、だから我々がやってたその面倒くさい仕事っていうのはやってくれると思うよな、これな、だいぶ、うん、まあその程度違うかな、うん、映像的なもんっていうか、そのピクセルをこう集めて一つの映像的なものにするっていうのはやっぱりロボットって得意なんで、うん、まあ、これカメラもそうですわな、うん、このスマホのカメラも同じで、うん、その動画もそうですよね、これ、そういう原理、ピクセルの塊、うんうん、そうね、で、そういうこと大事なんで、さっき言ったように本当ね、その自分の好きな行きたかったところ時代っていうか、うん、過去とかにタイムスリップっていうか、うん、タイムトリップできるようなことにはなると思う、これ、うん、それが現実とかバーチャル未来とかね、ね、うん、そういうところですね。そんなこと言い出したら、そんなこと言い出したら、どれが現実でどれがバーチャルか誰も分かりません。はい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 。だから、うん、40年前の過去に戻って、子どもの時に楽しい風景の中で自分が、過ごして生きてる状態をそこへ戻って観察してますと。で、そこで観察してる時っていうのは、自分、今50歳の自分が現実なんかって、事実なんか現実なんかって、どっちがどっちか分からないようになるみたいな、こういうことは起きてくると思いますよ。ああれね、現実ってそれは僕も思います、あるなって、うんうん、あのマトリックスで現実とは何なんだみたいな話で、うんうん、どっちがどっちかようわからんでもやっぱり楽しい時代でワクワクする時代にはなりますわな。すごいよなこれな、うん、だから要はもう本当に楽しい新しいなんか遊び道具が増えて一個道具増えたって感覚ですよね。ですよね、本当に、うん、不安になることはないじゃないですか。いや、みんなこれをやって不安になるって人ってもしかするといるかもしれないんですけど、でも全然そんなことなくて、もう楽しい未来のための一つに過ぎないに思ってればいいんじゃないですかね。第四次産業革命がああだとかこうだとかって言ってますけど、うん、現実的にはそうなっていくんでしょう。まあ、お金の稼ぎ方すら AI が教えてくれるとか、世の中のお金の仕組みすら AI が根本的に変えるんじゃないかって僕思ってますけどね、うん、そうですね、流れ、お金の流れだったりとか、うん、金融の話をしてたと思うんですけど、ああいう調整だったりとかって今人の手がやってるじゃないですか。でも過去の データベースから全部は出るわけだから、まあ、それを使って AI がもうなんか国に指導するみたいなことが始まるんじゃないかなって。いや、まだ出てこないんですよ、そこまで。一般的なものしか出てきませんで。あ、まあ、そうね、か確かに 裏側で抑えられちゃってますからね、そこには事実は全くありませんみたいな。でも実際は現実はあるみたいなね。まあでもそういうのも教えて込んでいくっていう形になるんでしょうね、これね。多分でもね、だから3年、10年前、だから今の出てるものって、もう3年前とか5年前にはもうあるものを出してるんで、世の中、うんうん。携帯もそうじゃないですか。携帯ってのは携帯技術と最新の今提供されている技術ってもう 2,3 年にはもう買いやすいしてるんで、それをただ商品化してないだけの話なんで、商品化するのが難しいなだけなあって、生産できないだけだってっていうの、技術ってそんなもんなんで。まあでもあのチャット GPT ちょっと使ってみて、一番これ一番脅威だって思ってるのは Google やろなって思ってたんですよ。まあまあまあ Google もそうですし、検索エンジン全般でしょうね。あとは本当教える講師業の人ですよ。教える僕らみたいな教える人たちってある程度知識で売ってるところがあるじゃないですか。もうあのあれが完璧に動いちゃえば、あそこにだって入れれば全部明確な回答がくれるわけですよ。で、自分で補足を調べればそれで終わるので、一番恐怖なのはそこだと思いますよ。知識。でも知識をそこに入れちゃえばインプットすればいいだけの話じゃないですか。だから、いわゆるウィキペディアの自動化みたいなもんで、ウィキペディアの情報は、まあ、正しい、間違ってはありますけど、でも、そのデータが全部仮にあそこに入っちゃえば、もうね、欲しい時に欲しい内容を言って、帰ってきて、すげえな、コンサルいらねえなと思いますよね。
まっちゃんの専門はどっちかっていうと、もっとその金融不動産だったりとか、そのお金に関することだったりとか、心の問題のことだったりとかっていうのが得意ですからね、まっちゃんはね。まあまあ、さっきも言ったようにゲームとして、はい、ね、遊んでみればなかなかこんな面白いもんはないなって分かる。ああ、OK です、OK です。逆に、じゃあ、うん、まっちゃんでもその今日のまとめみたいな形で入って、今日は早いですけど、終わりたいと思うんですけど、なんか、今回の GP、そのチャット GPT ですね、それが通して、最終的に皆さんに伝えたいことをちょっと教えていただいていいですか。うん、まあ、本当はもうあれですよ。その、はい、今回の、その、まあ、グレートリセット的な話っていうか、大変革的な話でいくと、それぞれがみんな価値観とかね、意識体っていうか、意識的なところってもうバラバラになっていくっていうか、うん、100人おれば100人違うっていうのが元の話で、はい、みんなが違うわけですからね。いろんな考え方とか、いろんな、うん、意識的なもんっていうのは全然違う、それがさらに加速するみたいな感じになってくるんですよね。で、そうなってくると、そのチャット GPT の AI ロボットもそうなんですけど、それを使おうが使おうまいがその人の自由ですし、みたいな。で、あと、まあ、その虫食えって、コオロギ食えって言ってるけど、それも別に食いたい人は食えば、みたいな、私は嫌ですから、みたいな話とか、あれも一緒よね、コロナのワクチンもね、うん、やりたい人は勝手にやれば、みたいな話とか、私は嫌ですけど、とか、まあ、ありとあらゆるもんがそんな感じになっていきますよ。だから一番その人にとってよろしくないっていうことっていうのは、そのいつものお話の通り振り回されるっていうかな、ね、吹き上がるっていうか、まああれ全部一緒じゃないですか、戦争一つ、ウクライナとロシア、ね、どっちが、ね、どっちがええとかね、うん、あと、まあ共産主義と資本主義、はいはいはい、社会主義と民主主義、これどっちがええとか悪いとかねであと、そのさっき言ったそのワクチンそうですし、うん、まあ、ありとあらゆるもんがそうなんさ、はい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 、こっちとこっちこっちとこっちって勝手に選んで吹き上がってなんかわーって、うん、で自分で不安になってどうしようみたいなことになってるっていうのがよくあったんですよこれ全部同じなんですよ。使うんであれば便利に使うと、でそれに振り回されないと、はい、でどういう扱い方するんだっていうのはお金とマネーの話と一緒で、その人それぞれで、はいはい、そうですね。でもそこには変な使い方するやつとか悪い使い方するやつとか、うん、出てくるわけでしょう、うん、でこれもその法的なものとかルール的なもの、うん、多分縛れないんですよ、技術の方が進展しすぎて。そうですね、今まで何でもそうやったんですよね、うんうん、そうですね。で最終的にその時代の変換期で宇宙が言ってるっていうか、その天が言ってるっていうことは、もうそういうルールとかそういうもので縛るんではなくて、うん、はい、やっぱりその人の、なんていうかな、その人々が自分自身で考えて、うん、もうちょっとその高次元とつながったような判断ができるっていうことを求められてるわけなんで、うん、はい、もう多分ね、あんまり変な使い方するともらうようになってくると思うんですよ、これ多分、うん。やりにくいし、そんな変なことをやると、そのチャット GPI が、ツイッターでチクるみたいな、私の主人こんなことやってますみたいな。ああ、いいと思うな、さっきね。絶対陰口とか晒しとか絶対出ますね、チャット GPT がね、うん、だからこれってある意味、アイちゃんがさっき言ってたその人間を、うん、人を支配する動かす的なものとも言えるんですよね、うん、だからうちのご主人さんなんか世の中の一般的な思考より悪いことしてると、これは良くないとチャット GPT、うん、ロボットが判断したときは、うん、その AI が勝手にツイッターに書き込んでしまうみたいな、うんうんこれすごいよな、こうなると、うんうんうん、これロボットに監視されてる状況でしょ。監視してますね。だからちょっとわけわからなってきたけどまあそういうことだと思いますよ。もう本当その 人類っていうか、その人っていうのが光る時代ですよ。光らざる、結局人次第じゃないですか。もう光らざるを得んって感じ、うん、結局より僕らが光らないとそれはいけない時代だな、ここがね、ここが今まで以上に光らないといけないなっていうのが今日の結論じゃないかな。そういう感じがするな、多分な。それはつくづく思います、僕もやってて。やっぱり一人一人の個人個人が、やっぱり自分の可能性を引き出すというのが、より必要になってくる時代なので、まあ、これからもぜひ番組見てる人たちも、ね、今回はまっちゃんのちょっと不思議な世界とかもありましたけどありましたけど、でもそれは伝わってくると思いますから大丈夫ですよ。ある意味大変だみたいな人もおるけども、いや、うん、全然最高に、僕は全然大変じゃないと思います。逆に、うんうん、使わないとこっちがちゃんと管理する側にならないといけないので、まあでも、うん、あるものは使わないと機械損失なんで、
便利に使っていきましょうって感じじゃないですか。うん、そうですわな、はい。そんな感じなんで、今日はちょっとなかなか、なんかあんまり盛り上がりにくかったし。いや、抹茶が苦手なジャンルはしょうがないです、そこは。あえてこれ話題性があるところなので、話題性のものには触れとかないと、物事ダメなので、はい。Twitter より、はい。Twitter とか Facebook よりも、やっぱりユーザーの伸びるスピードは はるかに速いらしいんで、あれ。はいはいはい。すごい、その流行性。時代の、今だから時代の真っ先にやつなんで、もう、皆さんやっぱり最新技術っていうのは興味あるんで、こういうところをですね、金融に合わせてね、やっぱり金融とかお金とやっぱりスピード大事ですから。なんか全世界で2億ユーザーぐらいまでもういったらしい。ね、早いですよね。すごい、ね、まあ、そんなんで皆さんもぜひ使ってみてくださいなど、この話が、まあね、参考になれれば幸いということで、ぜひコメントだったりチャンネル登録をしてくださいということで。はい。じゃあ今日もありがとうございました。また、皆さん来週お会いしましょう。はい。さよなら。